はい、じゃあ社長。はいっす。なんすかこれ。家をね、買ったんですよ。買っちゃったんですか。買っちゃった。これ、シップの場合なんですけど、これを利用して、シップのお客様、ワフのお客様が、居心地のいい空間を作りたいと思ったんですよ。僕の理想としてはね、はい、お茶が飲めるところ、くつろげるところ、スタバみたいに使っていただくと。ワフとシップのお客様のためにあるやつ。パッと見普通の一軒ですけどね。うん、一軒だけど、こんな感じ今、くり抜いたんだけどね。あー、こんな感じだったんですね。あ、こんな感じでなってるわけですね、うん、まあ普通にただの古民家みたいな感じですね、今は。あ、いいですねこれ。サインのサリンコが置いてあるこれをなんとか別のとこ取って、はい、こんな感じ。緑をたくさんここに。あ、やりたいです。うん、緑とこれも取って、でも壊して。ちなみにこっちも買ったんですよね。あ、そうです。2個続いてるんで、はい、これもなんかできないか。これを活用してちょっと新しい施設を作りたいな。だからこれのどんどん改造していく感じとか収められたら面白いですね。ああ、そうですよね。ここね、いや、いいんですよ。こっちとか、これ本当に庭みたいに、はい、作ろうとしてるんですね、うん、こう塀みたいので、こう本当に気にならないようにして、お茶が飲めるような感じにしたいと思ってますよ。ああ、だからここに進撃の巨人のあの壁を立てるとこですね。そうです、そうです。つまりこうやってある意味泥棒も入れない状態になるってことですよね、簡単に言うと。誰も入れない。巨人が入れませんからここでこう電球がこうあってさ、夜とか本当素敵な感じにしたいなぁ。あ、そんな感じなんだね。夜のお客さんと飲みたい。ある意味だからスタバというよりバーじゃないですか、そしたら。そうだね、夜お客さんと。僕は長屋の梅酒飲みますけど、さくらんぼでも食べたい。イメージ感だと昼間はカフェで夜バーみたいな感じですよね。ちょっとしたいですよね、大人になってくると。ちょっとそういう時間を、価値観が同じの人と一緒に共有したいっていう、その場にしたいなと。あー、いいですね、うん、中がこんな感じになってると、うん、今これガラス割れてますけど、これ新しくします。ちょっと一回中見たいですね、これ。2階はもう全然、まだ見ただけでしてまあこんな感じで玄関があって。あー、いいですね。普通にこう誰か住めるじゃないですか。いや、住めるよ、住めるよ。普通にトイレも風呂もあってみたいな。うん、こちらもちょっと綺麗にしたんですよ。あー、こんな感じで真っ白で、うん、って感じですね、うん、まあ、ここもペンキ塗ったりして全部白にしちゃうってことですよね。そうですね。これをちょっともうちょっといじって、心地の良い感じ。中もうまく使うってことですよね。中も、はい、なるべくお金をかけないで、どこまでできるかやってみます。あ、もうほぼ DIY ですね。 DIY です。毎週末やってます壁取ったりね。あー、これ取っちゃうんですね。うん、壁取ったりね。あ、ちょっとずつやってるんですね。そう、時間かかりますね、これ。これ、火がすっごい重いのよ。一人でやってるからさ、ちょっと時間かかるの。はい、まあ、こんな感じですかね。楽しんでいきます。家に2軒買うっておかしいですもん、隣の。もう2回出てたねでも楽しいことやろうと、人生1回言うから。はい、楽しいことやろう。そうですね。それがあのお客さんのためであったら、誰かのためになる。そうやってお金を使ってくれれば、皆さんお給料に反映されますし、みんなお互いウィンウィンで気持ちいい空間で過ごせるよと。それによってあの働いてる人が豊かになるよとか、みんな繋がってますから。そうですね。そういうのを作りたいんですよ。また隣っていうのもなんかたまたまですね。たまたま僕ね、こういうのって運だと思うんですよ。不動産の隣が空いたりするのって本当に運しかないと思うの。しかも2軒これね、僕ね、運持ってるんですよ、いつも運の塊なんですよ、僕。やばいですね、ここは。近くにいると運結構良くなってるね、最近。なんか最近めっちゃ運いいですね。いいですよね、はい、運がいい人の近くにいると運が良くなるんですよ。お客さんぜひともね、運良くなりに来てください。で、こうやって歩いていくとで、そこ入って表に行くともう一軒分あるという。ワフのこのさ、通路ってすごい風が通るのね。はい、気持ちいいんだよね、ここで座って。あ、どうも、こんにちは。こんにちは。おめでとう。どうぞ、お邪魔します。どうぞどうぞ、楽しんでてください。玄関からじゃないですか玄関使わないんですか。こっちは開放感ありますね。うん、広いよね。広いですね。で、こう繋がってるっていう裏口ですね。今は土足で大丈夫。ちょっと湿気っぽいね。あー、雨降ったんで。しかもこれ木ですよね。木です。ここなんか綺麗にして、キッチンこれ広いんですよ。ここすごいですね。でかいですよね。はい、でここなんか利用できないかと思ってます。あっちもキッチンやって2つあるっていう。そうそう、でシップ自体にキッチンが何個あるっていうここで例えばちゃんとあの整えてドリンクが渡せられるっていうことじゃないですか。あ、あー、そういうことですね、うん、ここでカフェの人たちにこうちょっとくり抜いて、うん、うまくいいっすね。こういうのやりたいんですよ。大々的にお店にしないで、チップとワフのお客さんのためのちっちゃい集客になるかもしれないけど、はい、それが一番幸せだと思うんですよ。でもこれ YouTube 出しちゃってますよそうだね。もうちっちゃい集客どころじゃないですもん、これは。いや、前にあったんですよ、チップオープンした時に、
営業さんかなどうかのなんかカフェって検索して来たんですよ。なのでやっぱうちさ Mac とかと違ってさ、コンセントから充電したりってできないわけです。ああそうです。マナーがさ、僕電話しちゃって、他のお客さんもいるのにマナー悪かったんですよ。でうちのお客さんそういうの喜ばないから、マナーの悪かったってすごい大声で充電しながら話してるっていうぐらいだったんで、こういうお客さんいるじゃダメだなと思ったんですよ。やっぱ僕たちの価値観にちゃんとこう共感してくださる方のみの方が僕たちも幸せなんで、接客してて、そういう空間を作りたいんですよ。理想ですね、スナックです本当に。スナックはそうですね、なんかもう本当固定のお客さんみたいな。でそのママがなんかこう本当に酔っちゃってたり、酔っちゃって仕事できなくて、でお客さんが手伝うみたいな、そういう間柄で社長はママ役をやると。ママ役でも僕は仕事しないっていう。お客さんはここで何か作るっていうのがいいなと思って。いいですね、カウンターあってみたいな、からこう渡すのってなんかいいかなと思って。いいですね。まあとりあえずこの塀が今すごい邪魔っすよね。そうだね、こういうのもここだけ取っていくだね。やるべきことはたくさんある。やることしかないですよ逆に。楽しいよね。あー畳の部屋いいっすね。こそ畳まあ馴染みある。いやうちの家畳ないんですよ一個も。そうでしょ、今は畳がないと思うさ。畳いいっすよね。畳いいですよ、結構こう広く取れるんで。10畳もうちょっとした宴会できますよ。できますね。できますよ、こうできますよ、余裕で。ここを作っていきましょう。だってご近所迷惑はそのないっすもんね。ない、みんなここ枠の敷地だから。そういうのいいね。めっちゃいいと思いますよ、うん、普通にそれで YouTube 撮れますもんね。そう、ここでさ、七輪でさ、あーバーベキューとかもいいっすね。あーいいよね、このガレージとかで。いいよね、そういうお客さんと一緒に楽しむやつ。それイベントありじゃないですか。あれだね、バーベキューイベント的な。浜焼きやりたくないですか。あーなんかここでさ、アワビとかやりたくないですか。ありっすね。いいっすよね。え、ここでできちゃうのいいっすね。いいっすね、一番ね。そうそう、こっち側もう何もないですか。こっち側もう玄関です。こっちの家の方が広そうっすね。うん、玄関も広いしみたいな、階段もしっかりあるし、泊まりに来れるかもしれないね。宿泊でもなんか全然、宿泊もできるかもしれない。全然作れば宿泊できるよ。宿泊もできますよ、何でもできますよ、家一軒あればっていう。そうだよね。そしたらここでお客さん飲めるね。そのまま頼まれますよね、布団あと置いとけば。そうそう、で和風の布団でリネンの一番いいよね。一番いいスタイルですね。それができる、できる。これ作ってこう、和風のホテルが再開するかもしれないぞ。そうですね、そのここで飲んで泊まってってみたいな。うん。やばいっすね。やばいでしょ、服も見れてお食事もできて泊まりもできる。はい、一食中全部。スタッフ絶対足りないっす。足りないね、スタッフが絶対足りないです。アパートしよう。服作りながらこっちは絶対無理ですもん。一人一もいいんじゃない、もらうの。ここで可愛いってもらいやすい、ね、そうですね。こんな感じかな。面白かったですね。まあある種ルームツアーになったっていう。ああそうですね、新しい企画のルームツアーです。これをどんどん作ってきます。年内である程度完成させたいですけど。そうですね、だってこの動画出てからめっちゃ時間かかりますよ。それで言ったらここを見せるのに多分意味があると思うんで、最初にね、どんな感じだったかっていう。うん、まあこんな感じです。この壁もたくさん、これも一個ずつ撮っていきます。頑張りましょう。よろしければチャンネル登録をお願いします。高評価もしあればですね、いただけると助かります。ありがとうございました。よろしくお願いします。はい、お願いします。ふわかくんね、はい、先日のプレミアムリネンのインナー販売したやつを、はい、72時間限定って言って販売したんだけど、19時間で終了しました。早いっすね。早かった。で、何が起きたんだ。止めたのは社長です。で、何があったのか今日のインスタライブで言及します。糾弾します。もう悪夢再来じゃないですか。あります、今日も引っ張り出しますよ。